何かテーマ欲しいなと思って設定したテーマがニュージャパニーズカントリーライフみたいな、コロナの後で、僕もそうですけど、地方にこうちょっと生活の場を移してより自分の何ですか、人生であったりとか生活ってものを大切にこう生活している人が結構増えてきていて、なんかそういう人たちにとってちょうどいい家具のコレクションっていうものがいいなと思ってたんですね。で、それはなんかこう自然に近い空間に生活してるから、やっぱり家の中にあるものも全くこう無機質なものというよりかは、どちらかというとちょっと自然から削り出したみたいなものの方が僕は合うなと思っていて、やっぱり自分たちでその畑をやってたりとか田んぼやってたりとかするんで、そういう意味ではすごい土に近い生活をしてるんで、結構目線が都会で生活してた時よりも地面に近くなったんですよね。でそういうことでなんかこう水たまりの形だったりとか葉っぱの形だったりとか、そういうキノコの形だったりとか、そういうものに目が行くようになったんで、今回、この K の、コレクションをデザインするにあたって、節をちゃんと生かした、家具のコレクションということで、僕がすごい意識したのは木材をきちんと使う家具のコレクションというところがやっぱりこのコレクションの中では大きくて、木の自然の姿だったりとか、木をきれいに見せたり美しく見せるためにはどういう、形っていうか今回すごい丸っていうことにフォーカスしたんで、その丸っていうものがどうきれいにできるかっていうところを、機能も含めてなんですけどフォーカスしました。で、なんでこのコレクションの名前を K コレクションといって、K って直径の K であったり半径の K であったりっていうところの K から来てるんですけど、円の中をこう直線で結んだ時のこの長さのことなんですよね。このコレクションを通してそういうなんていうんですかね、素材の時間の流れ、木材が加工されて、家具になるっていう、その長い木材のそこが一番の魅力だと思うんですけど、そこをこう感じたりとか、あとはそのクラフトマンシップであったりとか、飛騨の持っている素晴らしい木工の技術、そういうものがきちんとその家具に投影されていて、使う人もそれをこう日々感じながら、僕本質的な豊かな生活っていう言葉をすごい最近使うんですけど、見せかけだけじゃないというか、きちんとその素材のことであったりとか、その土地のことであったりとか、素材のことで言うとすごい長い時間をかけて森の中で育って、それがいろんな人の手によって工場に届いて、それがまたいろんな人の手によって加工されて、で家具になってるっていう、そういうなんかこう時間の流れを感じてもらえるようなコレクションで、それがきちんとこう生活の中で感じてもらえるような家具のコレクションということで K という名前にしました。椅子は結構大ぶりのもたれと座面で構成されてるんですね。なぜそうしたかっていうと、表現したかったのはその自然の豊かさであったり、優しさであったりとか、おおらかさっていうところがあって、木の素材をたくさんこう感じてもらって、こう包まれるような状態で座るっていうことをすごく意識したんで、足の部分でいうと木の幹みたいな、そういうカーブが後脚にあって、自然なカーブの中にその無駄のない直線をつないで、最低限のフレームでこの2つの大きい面を支えるってことを意識しました。上から大体家具って見ることが多いんですけど、そういう家具を上から見た時の柔らかさと、あとは遠くから見た時のちょっと薄さの軽さとか、そういうのをこう意識して上の方に K を持たして大きく R を取って、下は傾斜にしてテーパーさせて、で軽さを出してます。だからこれが結構この K の特徴になっていて、それを一貫してチェアとアームチェアとテーブルと、あとはチェストに使ってるんで、それで全体的な統一感が出てるんじゃないかなと思います。
ただ自然の中で、例えばキャンプをするとか、そういうことが豊かなことではなくて、人間の持っている欲望みたいなもので、やっぱり科学の進歩だったり、技術の進歩だったりとか、より良い生活をしたいっていうものはやっぱりあると思うんですよね。でそういうものをやっぱりうまく生活の中に取り入れて、でもやっぱりその取り入れたものに対してきちんと敬意を払ったりとか、あとはそこをちゃんと深掘りするだったりとか、やっぱ木のこともちゃんと分かってほしいなと思うんですよね。今じゃあ使っているその木がどこで生えてて、どういう人たちが管理してて、ね、どういう人たちが運んできてくれてて、そういうことが分かった上できちんとデザインして物に落とし込んでいく。で、それを生活を楽しむって言葉だとちょっと軽くなってしまうのかもしれないけれども、いい食住の生活をきちんと楽しむためにの道具ではあるんで、ある意味椅子とかっていうのは。そういうものをきちんと理解した上で生活の中に使うっていうことがすごく大事なんじゃないかな。人の生活の豊かさにそういうものがつながっていけるというか、影響し合っていけると、よりいい生活になっていくし、よりいいデザインの場ができていくんじゃないかなと思ってます。